7月12日、川崎市にある障害学習支援施設アリーノで、アリーノでお茶の間会健康寿命の集いが開かれました。ボランティア団体水芭蕉の会が月に一度開催しているもので、近隣に住む高齢者を対象に歌を歌ったり体を動かして仲間とともに健康づくりを行うことを目指しています。この日はおよそ20人が参加しました。前半は宮前区で音楽家として活動する加賀康晴さんの指導のもと、歌唱教室が行われました。昭和を代表する作曲家古賀政男のメロディーに合わせて歌いながら、口の機能向上を目指す音楽療法などが行われました。古賀メロディーを歌ったり聞いたりすると、そのお年寄りの入院患者さんが涙を流して喜ぶと、もしかしたら世の中のためになるかなってことで、音楽療法の仕事をするきっかけとなりましたですね。後半はエアロビクススタジオ利根川経営スタジオのスタッフによる体操教室です。音楽に合わせて体を動かし、血液とリンパの流れを良くするリンパビクスを行いました。リンパの流れが良くなると血液の流れも良くなるということで、胸を動かしたら背中を動かしなさい、足を前の方動かしたら後ろの方動かしなさいということでやっております。